はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ミヒトです。今回はドラゴンクエストライバルズやっていきたいと思います。今回なんですけども、アクムデッキ名アクムなんですけども、9コストのね、ピサロさんの特技カード、アクム将来、ランダムな7コストユニットを2体出すっていうね、この特技カードがあるんですけども、これを使って、戦っていきたいなと思っております。まあ悪夢将来使ったからもう勝ち確定とかそういうのでは全くないんですけども、まあ遊んでいこうかなっていう感じです。強いかどうかっていうと微妙でしょう。ランダムですからね、外れ枠も絶対いますので、だからまあ今回は悪夢将来、まあ可能であれば2回使ってね、どんなやつが出るのか、こいつは外れか当たりかみたいなのも見ながらやっていけたらなと思います。ってことで、ランクマで使うのおすすめしないけどランクマ行きたいと思います。今日も楽しくゲーム実況、プレイは大胆かつ慎重、プリーズサブスクライブランデブーミヒトチャンネル。すべてを言う、ミルドラスが神様を出した。マジ、しれっと神がかったことが起きてますね。まあ5コスト以下のユニットいっぱい入ってるから、まあいっぱいっていうほど入ってないか、まあ毒青虫とかも入ってるから珍しいっちゃ珍しいんですが、一戦これで次悪夢将来で、盤面にねいっぱい、まあもうこの時点ですでに並んではいるんですが、オッケー、これでどうだ。これミルドラスじゃなくてさ、神様に使った方が良かった説。テンション上げますか。あー、回復だったら神様に使った方が良かったじゃん。まあ後悔しても後の祭りということで、そろそろ次は悪夢将来していきたいですね。はい、ブラストアロー。ただあいつが生き残ればでかい。左下にいる、何ですか？イモムシではないな。なんだあれ。イノシシの劣化版みたいなやつね。さあ、燃えて取れるのかい？あーん。これ神様にね、使ってた方が良かったね。まあ、はい。プレミです。とりあえず、イノシシ、ウリ坊あいつが生き残れば、熱いというかね。悪夢将来しつつ、最大 MP がそのターンだけプラス1なんで、あ、そう、それ、ミルドラスに打つんだ。あ、そうですか。エロスの弓。なるほど。なるほど。で、あるなら、そうですね。悪夢将来は確定なんですけども、竜王まあ、いいや。ミルドラス攻撃できないし、多分もうデッキの中に5コスト以下のユニットがいねえんだな。さあ頼みます。カットインは入らないね。なんだお前ら。アンドレアル神竜、はい、外れでーす。外れです。召喚時とスキルリンクでしょ。スキルリンクはまあ使いどころあったかもしんないけど、召喚時能力のユニットは外れ枠ですね。ただまあそうですね、スタッツは高いんで9コストで5-5 2体並べたって考えればいいんじゃない。いいのかい。まあうまく動いてくれることを願いましょう。お相手さんはね、アンルシアを使ってるその冒険者型のやつなんで、まあ、そうですね。ヤンガスとかが入ってると考えると嫌ですけど、まあ、ヤンガスくらいだったらね、特にこれといって、ヘルバウムも1枚手札にありますんで、悪くはないんじゃないかなと思いますが、ミラクルソード、これで取られてしまうと。まあ、とりあえずスキルリンクは優先した感じですかね。ためトラ欲しいね。テンションスキル使わないでください。お願いします。お願いします。テンションスキルは使わないでください。お願いします。お願いします。あいー。神竜にってことは取れるのか。もう弓はないでしょ。はい、ブラストアロー。強い。ククルさん、それ強いよ。あー、オードラキー。
ただブラストアローはもう2枚使ったんで、あの十字においても基本は生き残る。じゃあヘルバウムさんをドスコイ、これで、相手の場のユニット2体はそれならで、そうですね、マルチェロ、いやマルチェロはまあ普通にダメージ食らうんですけど、まあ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 、テンション上げて終わりましょうか。この8点は相手の顔にぶち込みたいですね。さあ行こうか。さあどうだ、からこれ10分は戦ったぞ。どうだ、アンルシアさんのデッキにな、そうないと思うんですけどね。あの、何ですか、あの、増殖デッキでよく使ってた復活の杖とか、あと、グレイナル。ドラゴン系のユニットを確実に復活できるようになるテンションスキルに変わる、あの、竜戦士の鎧とか。あれはね、まあ、入ってるんですね。あ、そう。ああ、そう。ってことは、これあれですね。竜戦士の防具、装備で、ちょっと、いやらしいことしてくるんだからもう。ああ、やばい。とりあえず封印。いてつく波動。で、まあ、ヘルバオムさんの8点はどうしても飛ばしたいので、まあ、ここに置いても一緒です。毒のダメージだけ与えておこう。で、生贄。さあ、手札を増やします。タメトラは来たね。タメトラは、いいんじゃない？あ、ん？タメトラ、まあ、もう、まあ、もったいないっちゃもったいないんだけど、テンション1奪って、そうっすね。奪って、僕もテンションを上げて、これでピサロナイト出しとけば、まあ、お相手さんからするとめんどくさいでしょう。多分。OK! お相手さんの体力が残り9。もう、そうだな。これは、ピサロナイトにグレイナルが当たってきてくれたら、一応は、いい感じに動けるんですが、ミラクルソードか。そうですか。そうですか。どうする、あ、テンションスキルをプラスためたら使ったからね、もうないと思ってるだろう。ないよ。おや、待ってくれ待ってくれ待ってくれ、ちょっと待ってちょっと待って、減らしても減らしても体力が回復していくんじゃ。これグレイナルが確定だと思います。ドラゴン系のユニットは出てきてないだろう、グレイナル以外にねえ。あー、そう、そうですか。あー、こいつは敵リーダーを毒にできるけど、まあいいや。さあ2回目の悪夢、何が来る、またしてもカットインなし。ケトスとレジェンドウルフ、9コスト9級は強いけど、ケトスお前なんだ。ケトスお前なんだよ。いや、まあ悪くはないが、よくもねえなこれ。レジェンドウルフ9級取れる。まあこれでグレイナル出して、あー、うん、テンションまた上げられるって上げられるけど、そうだな、これどうなるんでしょうか。すごい、もう、ま、負けてもこれ動画にしよう。面白い、面白いからね、ちょっと。さあこれで、グレイナルが復活していくと、でどうする、真実を見極める、で何か手札1枚加えるのは分かっているが、そこからどうするかですよ。ミルドラスを取るでしょ。ケトスの特殊勝利はかなり難しいし、どうすんのこれ。
これはデセンドルフは強いけどケトス微妙。パワフルバッジでさらに冒険者をプラスするのはいいが、もう冒険者いねえだろう。いるとしたらまだ山頂とか生き残ってるかもしれない、あのデッキの中にね。いいね、ダメトラからの、裁きを彼らにで、あのグレイナルを除去りましょう。こういうのは嫌いです。 OK。 さあ全体3打目、テンション上げてケトス、ケトスで取っときましょう。めんどくさい。グレイナルの攻撃でユニットが死んだら、テンション上がっちゃうんで、最悪次お相手さんまたグレイナル呼び出されちゃうんで、それは嫌ですね。さて、おっと、取れるのか。可能であれば取らないんでほしいんだが、レジェンドウルフが生き残った場合、まあお相手さん体力9やし、そうですね、どの道お相手さんの次のヒーロースキルが受けるダメージマイナス1なんですよ。次の自分のターン開始時までだっけ。だからレジェンドウルフが生き残ってもケトスが生き残っても次のターンリーサルってことはないんですが、面白いやつが入ってんな。ケトスを取ってくる感じか。でハッスルジジイはさようなら。精霊の矢、精霊よ、貫け。なるほど、精霊の矢で取って残り6コストで何をしてくるか。テンション上げて、あ、テンションリンクだったね。でどうする。まあそうだよな、それ使わないと死ぬもんね。ここでウォール張られたらまためんどくさかったっちゃめんどくさかったけど、エロスの弓での攻撃はしてこない。そうですね、竜王、そなたも世界の半分が欲しいか。これで、残り体力1じゃろ。これで3分の1の確率で勝つ。逆に3分の1の確率で体力回復される。もしかしたらハイを選んで勝利する感じを見せてくれるかもしれないが、まあ最後まで諦めないだろう。愚か者め、勝った。おいおい、悪夢将来よりさ竜王の方が強いんじゃねえの。ご視聴ありがとうございました。今回の動画は楽しんでいただけたでしょうか。コメント、高評価、チャンネル登録、リクエストの方お待ちしております。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。